正十年。砦に行ってちょっと真田を潰してこい。だから私は真田と戦うの。これの魔王に沿って今貝を収めやるやつがいねえ。だったら俺らがいただいちまうって寸法だ。信長公の給料月には立てる。家康殿、よくぞ救援に駆けつけてくれた。俺が徳川の身を引き継ぐ。真田と戦うなんて。でもあいつなら潰しても死なないわよね。心配無用。そなたの手を煩わせることもない。もののふの意地、この闇で貫く。